こんにちは、スタイリストの大山俊です。さあ皆さん、今日はですね、ちょっといつもと違った環境から動画をお届けしたいなと思います。皆さんもですね、この感じは今まで見たことがないと思うんですね。僕が今着てるのはですね、ワークマン女子のですね、池袋サンシャインシティ店ですね、こちらにお邪魔をしています。こちらからお届けしたいなと思うんですが、結構僕のコメント欄見てるとですね、ワークマンの商品ちょっとレビューしてもらいたいっていうものが多かったので、ちょっとここはですね、実際に店舗にお邪魔する形で、今日はちょっと全力で皆さんにですね、様々なアイテムを見ていきたいなと思っています。まあ、ワークマンというとですね、作業着だとかそういったイメージを持っている方多いかなと思うんですが、まあ、ここ数年ですね、もう一気にイメージが変わりまして、まあ、本来持っているワークマンさんのですね、機能性ですとか使い勝手の良さ、そのあたりをカジュアルウェアに落とし込むような形で、かなりですね、イメージの変わった店舗だとか商品ラインナップがですね、増えてきてるかなと思うんですね。なので皆さんも気になってるかなと思うんですが、その中で、まあ、今現在大人世代に似合うものはどのあたりなのかというところで、いろいろと試着をしながらですね、見ていきたいなと思いますので、ぜひ皆さん最後までお楽しみいただければなと思っています。はい、僕もこちらの店舗は初めてなんですけど、まあ広いんですよ。ちょっと皆さん見てください。まあ、ワークマン女子っていう形で店名がついていますが、ユニセックスのアイテムがだいたい6割ぐらいあって、女性ものが奥の方にもありますし、男性ものも2割ぐらいありますので、割とこういろんな方に使いやすいようなアイテムが並んでる印象かなと思います。で、僕の中でも、まあ、ワークマンプラスはちょこちょことチェックしてるんですが、ちょっとカジュアルな印象とか、どちらかというとこうアウトドアとか雨具系のものが多いかなという印象だったんですが、ざっと見ると結構今っぽいですね、普段着に使えるものも増えているので、ちょっと様子変わってきてるぞという印象があるので、早速ですね、ちょっといろいろとアイテムを見てみたいなと思います。まあ、例えばですね、これはもう数年前にですね、僕もご紹介しているのでわかるかなと思うんですが、セットアップですよね。ジャケットとかそういったボトムスとかもですね、しっかりと作っていまして、このあたりは本来のワークマンのイメージというよりはですね、ビジネスシーンで使えるようなアイテムなんですね。まあ、通常の素材ですね、こういったつるっとした感じのものもありますし、ちょっとこのね、これからの季節であればシアサッカー時、このあたりが使いやすいんじゃないのかなと思います。もう T シャツの上にさらりと着るだけで、もう着こなし完成しちゃうので、これは使い勝手いいですね。で、表面にこういった凹凸感があるので、個人的には楽なんですよね。まあ、T シャツの上に着てちょっと腕とかもね、軽くまくっちゃったりしながらラフに着てもいいので、これもね、なかなかバランスいいですね。まあ、セットアップで使っていただいてもいいし、まあ、価格もね、これ上下で5000円ほどで買えてしまうんですよね。まあ、これはちょっと、まあ、驚きの価格帯かなと思うんですが、実際に着たらどう見えるのか、ちょっと試着をして皆さんにお見せしてみたいなと思います。はい、ということで実際に着てみましたが、いかがでしょうか。まあ、実際に着るとね、こう軽くて楽に着やすいですね。まあ、デザイン自体もすごくバランスが取れていまして、これはかなり使い勝手がいいんじゃないですかね。まあ、最初からこうシワサッカー特有のですね、このシワ感があるのでラフに着やすいですし、このようにこう T シャツの上に着てちょっとこう腕をたくし上げながらラフに着るみたいな感じのスタイリングが、まあ、これからは適しているのかなと思いますね。まあ、仕事で着ることもできますし、あとはオフでさらりとこうジャケットを着たいなという時にもかなり重宝するんじゃないですかね。で、ちなみに今僕は身長164センチ53キロで M サイズ着てますが、ちょうどですね、サイズ感で言うと、まあ、本当にこう一般的なベーシックなサイズ感になっているので、これは扱いやすいかなと思います。で、セットアップでこのような形で合わせてもらってもすごくいいと思いますし、あとはですね、単品で今ボトムスブラックになってますが、このような形でブラック系のパンツで T シャツと合わせると、まあ、軽快なスタイリングが簡単にできるので、これは使い勝手いいんじゃないですかね。ぜひ皆さんもチェックしていただきたいなと思います。はい、続いてですね、こっちの方向を見ていきましょうかね。ちょっと正面にあるのがボーダーのカットソー。このあたりも多分ワークマンのイメージは全くないですよね。普通にこうカジュアルなお洋服として店頭に並んでそうなイメージがあるんですが、例えばこういったカラーボーダーの長袖シャツで、ちょっとこう変則的なボーダーになってまして、まさに今っぽいアイテムですよね。このあたりをセットアップの内側に入れてあげてもすごくバランスがいいので、これ単体でも結構使えそうですよね。なんかロゴとかも変についてないので、本当にね、どこのブランドかもわからない雰囲気で着ていただけるかなと。で、価格がですね、980円なんですよね。恐ろしいですね。これは、まあ、普段ね、いろいろと僕の動画の中でもいろんなブランド出てきますよね。ユニクロとか GU
ューとかいろいろ出てきますけども、その中でも群を抜いて価格帯抑えめなので、これは気軽にトライしやすいんじゃないのかなと思いますね。まあ、個人的にはこのパープル、まあ、ネイビーっぽく見えるんですけど、ラインにちょっとパープル使ってあって、この後の凝ったボーダーの雰囲気もなかなかいいなと思いますね。いいな、これもちょっと僕はおすすめしたいアイテムですね。そしてこちらちょっと見ていただくと、これは今季、まあ、絶対あってもいいんじゃないのかなと思うんですが、まあ、T シャツの形なんですけども、いわゆるですね、こうコットンとかの T シャツではなくて、まあ、ポリエステルとか化繊をメインに使っている素材感なんですが、まあ、サイズはちょっとゆったりめになっています。でポケットがついてるんですよね。これ分かりづらいですが、腰の部分にポケットがついてたりだとか、あとはね、ここですよね、コードがついていて絞れるんですよ、裾。そうすることでシルエット変えたりだとか、だいぶ雰囲気変わってですね、普段の T シャツにはないようなちょっと見え方になるので、これはちょっと今季は1枚持っておくと便利なアイテムかなと思います。で色もね、かなり展開数あって、まあ、使いやすいところで言うとね、ホワイト系は使いやすいかなと思うんですが、意外とですね、こういったブラックでシャープにまとめるのもかっこいいなと思いますし、あとこのグレーもね、都会的なシャープなグレーなので良さそうなので、ちょっと続いてはこちらを着てみたいと思います。はい、実際に着てみましたがいかがでしょうか。こちら今着てるもので M サイズなんですが、ちょっとこうトレンド感拾ったような、ちょっとゆとりのあるボックス型になっていまして、サイズのゆとり感もすごくいいですね。袖丈もちょっと長めになっていまして、このあたりも今っぽい雰囲気ですね。肩のラインも落ちています。今着てるのがグレー系の色なんですが、すごく上品な色合いですね。カジュアル見えしすぎないような色で、グレーの中にちょっとブルーみを感じるような色合いで、すごくいいですね。で先ほどもお伝えしましたが、サイドに隠しポケットがあって、ここあるかないかでだいぶ違うと思いますよ。こういった形でちょっと荷物を入れることができます。特に夏場って軽装になるので、ちょっとしたこう荷物入れる場所がないことが多いんですね。冬であればコートに突っ込めるんですが、まあ、これがトップスの中に隠されているのはすごくバランスいいなと思いますね。そしてここコードがついていまして、絞れるのでちょっと丸みのあるシルエットがね、こう作れるので、このあたりもバランスがいいですね。下にこう白 T をちょっと覗かせながら着ていただけると、すごくバランスがいいなと思います。これで価格1500円なんですよ、税込みで。まあ、これ系のなんだろうな、ポリエステルでちょっと化繊を使ったスポーティーなテック感あふれるようなトップスって、まあ、セレクトショップとかで買うと結構するんで、まあ、この価格で買えるのはすごく嬉しいですね。まあ、吸水速乾というところもちゃんと抑えてあるので、そのあたりはワークマンさんらしいですね、ポイントも抑えつつ、見た目はかなりシャープでかっこいいので、これは結構一押しかなと思うので、ぜひ皆さんもチェックしていただきたいなと思います。個人的にはこのグレーと、まあ、ブラックもかっこいいですよ。これもセットアップっぽい感じでブラックで着るのもかなり大人世代には似合いやすいかなと思うので、通常の T シャツに飽きた方にはこれは今季1枚持っておくといいかなと思うので、ぜひチェックしてみてください。はい、続いてですね、そのまま横に移動するとですね、これまた、まあ、大人の男性には欠かせないですね、オープンカラーシャツですね。まあ、これは季節感あってめちゃくちゃ使い勝手がいいと思います。 T シャツ1枚のスタイルもいいんですけども、ちょっとこう襟付きで上品な感じを出したいなという時には使えるアイテムなんですが、このあたりもしっかりと展開をしています。まあ、先ほどのジャケットと同じようにサッカー地でこの凹凸感があるっていうのも、また通常のねオープンカラーシャツとは違った雰囲気なので、なかなかいいんじゃないのかなと思いますね。そしてもうちょっとさらりとした素材感のですね、こちらですね、この感じも上品ですよね。見え方がすごく雰囲気いいので、どっちかな、先ほどちょっとサッカー地来たので、今度はちょっとつるっとしたこちらの上品見えするね、オープンカラーシャツ着てみたいなと思います。はい、実際に着てみましたがいかがでしょうか。これまたですね、ベーシックで使いやすいアイテムかなと思います。今僕が着てるのが M サイズなんですが、少しゆとりもありますね。いわゆるこうジャストサイズというところよりも少しゆとりがあって、トレンド感も拾ってあって、すごくバランスがいいなと思いますね。まあ、素材はポリエステル使っていて、先ほどと同様にですね、吸水速乾性優れているので、夏場でも気軽に着やすいというところ。そしてシワにもなりづらいんですよね。結構コットン製のねオープンカラーシャツだとシワが目立って嫌だっていう方もいらっしゃるかなと思うんですが、そのあたりも使い勝手がいいかなと思いますね。でカラーも結構豊富で、このちょっとブルーですかね、この色も爽やかですごくいいですね。意外とありそうでない色なので、こういった色でちょっと差し色っぽく作ってもらうのもいいと思いますし、あとはもうシャープにストイックに合わせるんだったら、僕はこのグレー、この色味すごくいいと思いますね。これは普通にこう何度も高見えもするし、すごくいい素材感ですね。ポリエステルの素材感って失敗するとチープに見えるんですけども、そういった感じが一切ないんですよね。そのあたりがすごく作りもいいかなと思うので、ちょっとグレーも着てみましょうかね。ちょっと違いを見ていただきたいので、グレーも着てみたいと思います。
はい、続いてグレー着てみましたがいかがでしょうか。個人的にはグレーすごい好きですね。かなり上品な雰囲気になりますよね。ちなみに先ほどのブルー系はサイズ M を着たんですが、ワンサイズアップして L をこちらは着ていますが、 L でも全く問題はないかなと思いますね。トレンド感をこうちょっと強く出したい場合はワンサイズアップもいいかなと思います。結構上品な見え方しないですか。このグレーはねすごくバランスいいと思います。細かい部分なんですが、ちょっと襟の形なんかも小綺麗にコンパクトにまとまっていて、このあたりも含めてバランスがいいかなと思いますね。でブルーも良かったしグレーもいいし、ちょっとこのオリーブの感じもいいですよね。これ多分ワークマンだって言われても分かんないんじゃないですかね。本当にね完成度が一つの服として高いので、まあ、ぜひ皆さんこのあたりもね機能性もあるんですけども、しっかりとこう見栄えがいいというところで選んでいただければなと思います。これも税込みで1500円、まあ驚きの連続ですね。ちなみにこれセットアップもできるんだ、すごいな。このボトムス見てください。これも隠れた名作だと思いますね。ちょっとだんだん怖くなるぐらいの価格設定。これは前から見たらですね、通常のこうベルトループもあって綺麗に履けるようなタック入りのボトムスですね。このあたりもね今っぽいですよね。で後ろから見ると腰回りにゴム入っていて、ちゃんとリラックス感のあるような作りになっています。で内側にはこういったドローコードもついているので、かなりいろんな体型の方にもフィットしますね。これいいですね。これジャケットと合わせてもいいし、ネイビー系のジャケットと合わせてもいいし、まあ、ブラック系の先ほどのこういう感じの T シャツと合わせてもモノトーンでかっこいいかなと思うので、このボトムスも結構セットアップというより単体で使えるかなと思うので、まあ、ぜひ合わせてチェックしていただきたいですね。このチャコールグレーいいな。これも1500円、上下で3000円、このゾーンがちょっと止まっちゃってますね。なんかいろんないいものがあって、このバンドカラーもいい、長袖のバンドカラー、これもいいっすよね。上品。このあたりもちょっとまあ梅雨時期一旦気温下がるので、あのこの長袖なんかで着てもらうのもいいかなと思うので、まあ、ぜひチェックしてみてください。はい、じゃあ続いてですね、ちょっと奥に行ってみましょうかね。まあいろいろとあるんですよ。1時間ぐらい喋れそうなぐらいものがあるんですけども、例えばまあワークマンといえばちょっとこうレインコートとかそのあたりも強いんですが、これ見てください。これかっこよくないですか。普通にねこの高見えする上品な質感のレインコートというよりは、なんかビジネスシーンなんかでも軽く羽織って着れそうなような、そんなアイテムかなと思います。で素材がですねソロテックス使ってるので、変な光沢感もないですし、上品な見え方するんですね。これはかっこいいな。普通に普段着としても着れそうなんですが、防水加工してありますのでガンガン着れるというところでも、これから梅雨時期に大活躍するようなアイテムかなと思うので、ちょっと着てみたいと思います。はい、ということで実際に着てみましたがいかがでしょうか。まずは見た目の良さ、すごく洗練されてますよね。都会的なシャープな雰囲気で、このアイテムのマットな質感ですよね。そこはもうソロテックス使ってるので、もう間違いのない素材感になっています。まあ、しなやかなね、ちょっとストレッチも効いてるというところでも着やすいんですね。ちなみにこれ今 S を着てるんですが、割とですね快適に着れますね。まあ、ワンサイズ上げても全く問題ないと思うんですが、これでちょっと防水機能がついてるというのはすごくありがたいですね。で割とタイトなんですけど、実はこうファスナーがついていまして、見えますかね、このファスナーを上げることでシルエット変えられるんですよ。そうするとこの状態で内側にバックパックを背負ってもちゃんとですね収まるような形になってまして、このあたりの細部のこだわりですね、そこも素晴らしいなと思いますし、なんか開けることでまたシルエットが変わって、これはこれでデザインバランスもいいんですよね。これすごいっすよね、うん、これは1枚持っておくと様々なシーンで使えるかなと思います。ちょっとこうねスーツスタイルに合わせても全然問題なく合わせられるかなと思いますし、アウトドアだとかあとは外遊びの際なんかすごく使いやすいかなと思うので、これは1枚持っておくと便利かもしれませんね。ぜひ皆さんチェックしていただきたいなと思っています。続いてですね、こちらのゾーンに行ってみましょうかね。まあ、ちょっとこうアウトドアだとかそういったテイストのものも結構多くて、個人的に気になってるのはこの半袖のシャツなんですよね。ちょっとこうギア感あふれるような見た目ですね。半袖のシャツなんですけども、大きめのポケットですね、胸ポケットが左右についていて、まあ、マチもついてるんですよね。でこのあたりもですね一つのアクセントになってかっこいいし、まあ、本当にこう荷物の収納量も多くてなおかつかっこいいという感じなので、これちょっと着てみたいと思います。
はい、実際に着てみましたがいかがでしょうか。これもねちょっと普通あまり見ないかもしれないですね。半袖のシャツというとオープンカラーシャツみたいなものは結構いろんなところでやってるんですが、このようなちょっとこうギア感あふれる半袖シャツって意外と多くはないかなと思います。でデザインもねすごく完成度が高いんですよね、まあ、サイズ感も少しゆとりがあって、今 M サイズ着ていますが袖丈も関節よりちょっと長めです。ゆとりがあってトレンド的な雰囲気もあります。そしてこのポケットですね、しっかりとマチがあるのが嬉しいなと思いますね。この雰囲気すごくいいな。しかもやっぱりワークマンさんらしいですね、本当にこう耐久性に優れたような素材使いなのでガンガン使えるんですよね。外遊びだとか僕はあのキャンプもやるので、そういった意味ではこれ1枚あるとすごく使い勝手良さそうですね、まあ、背中側もねこういった切り替えがあって後ろ姿もかっこいいので、様々な方向から見ても様になるようなそんなシャツかなと思いますね。色は今ブラウン着てるんですが、ちょっとカーキっぽさもあってこの曖昧な色ですね、これ非常にかっこいいと思いますね。なんかブラックのパンツと合わせて気軽に街着でも着れるし、このまんまアウトドアだとか自分のこう趣味に没頭する時のシャツとしても使えるのでかなり使い勝手がいいかなと思います。でストイックなこういったブラックですね、これもさっき着たんですが、まあ、ブラックはブラックで超かっこいいんですよ。なのでもう全身ブラックで抑えてもらってもかっこいいと思いますし、ちょっと色変えてこういったブラウン系もいいと思いますし、このねブルーグレーっていうのもまたかっこいい。意外とカラー展開豊富な割に全部外れがなかったりするので使いやすそうだなと思ってですね、これもいい色ですよね。ちょっと曖昧なブルーとグレー混ぜたような色ですごくこれまた上品ですよね。どの色買いますかね、ちょっとこう迷ってしまいますが、いろんなアクティブシーンに使えそうですね。でこちらのシャツなんですが、まあ、セットアップ対応という形でボトムスもあるんですね。これショートパンツもなかなかかっこいいですよね。もう一つこちらのベーシックなショートパンツもあって、まあ、コットン系のものですね。このあたりはもう鉄板で使いやすくて価格は1280円ということで、これぐらいで買えるショートパンツっていうのはなかなかないので使い勝手いいんですが、まあ、ちょっとこうテック感あふれるようなですねこの見た目ですよね。ちょっとこうサイドにポケットがついてたりだとかディティールもちょっと凝ってるので、このあたりも個人的にはいいなと思いますね。どっち派ですかね皆さん、これもコメント欄で教えていただきたいなと思うんですが、結構このパンツ一押しかなと思います。鬼のパンツは破れにくいって書いてありますけども、鬼テックスという素材を使っているので、このあたりのねしっかりと強い素材感っていうのもかなり安心感があっていいかなと思います。ぜひ皆さんこちらも合わせてチェックしていただきたいなと思います。まあいろんなものがありますね。僕も試着これだけしてですね、まあ、魅力的なものを掘り下げられたかなと思うんですが、見れば見るほどいろいろある。このあたりのポケット付きのロンティーなんかもかっこいいですよね。僕もちょこちょことチェックしていましたが、だいぶカジュアルなものの分量が増えてるし、ワークマンの雰囲気としてワークマンっぽくないなっていうものというか、本当になんか普通に普段着で着れそうなものが多くて、トレンドもしっかり拾ってある感じがするので結構使いやすいなと思いますね。この色合いもいいですよね。ネイビーなんですけどちょっとグレー感もあって、僕このようなネイビー大好きですね。グレーみがかったネイビーで色の曖昧さ、このあたりもねすごくいいと思うので、ちょっとこういったポケットのロンティーに個人的には腕ややまくりながらショートパンツ、こういうスタイリングなんかも結構かっこよかったりするので、このロンティーなんかも結構使いやすいんじゃないのかなと思いますね。結構掘れば掘るほど出てきそうですね、まあ、せっかくなんで奥も行ってみましょうかね。まあ店内広いんですよ。もういつもの動画だったら終わってるぐらいの尺なんですがね、こうスポーツシーンで着れるような T シャツがあったりですとか、あとは僕も大好きなアウトドアですね、キャンプ道具みたいなものもしっかりと置いてあります。このあたりもすごいっすね、まあ、ワークマンさんのねこう本領発揮みたいなところもありますが、こういった外遊び系のアイテムもたくさんあります。あーポケット付きのこのあたりもいいですね。 T シャツなんですがシンプルな全く何も装飾がないものではなくて、ちょっとこう切り替えが入っていたりだとか、この腰のところにポケットですね、大きめのポケットがついている、このあたりも、まあ、T シャツ姿の時にもこう荷物の収納にも役立ちますし、あとはデザイン的にもワンポイントになってますよね。僕もこのようなあの T シャツ1枚持ってるんですが、このポケットがついてるだけでちょっと気分変わるので、なかなかこのディティールもいいかなと思いますね。でこれが虫を寄せ付けにくい防虫加工してあるというね、まあ、こういった加工って結構ね予算もかかるん
んですが、この980円で抑えたらというのはすごく驚きだなと思いますし、デザイン的にも優れているのでかなり使い勝手が良さそうですね。すごいな、いろいろとありますね。ポケティもしっかり充実、はい、このあたりもシンプルなオーバーサイズ気味の白 T なんですが、肩のライン落ちていてポケットついているというところで一つアクセントになっていますね。嬉しいのがここにポケットついているとか、これもね地味にこう嬉しいポイントだなと思いますし、で何年加工してあるんですよね、まあ、燃えづらいというところで、まあ、キャンプシーンなんかでもそのあたりも安心して着れるというところで、これまた980円というですねベーシックな T シャツの中でここまで機能性まで凝ってるのはないので、かなり使い勝手がいいんじゃないのかなと思うので、ぜひ皆さんチェックしていただきたいなと思っております。はい、ということでいかがでしたでしょうか。今回の動画ではワークマン女子の店舗に訪れましてですね、様々な気になるお洋服を皆さんにご紹介させていただきました。合計何点触れたのか自分でもわからなくなるぐらいですね、結構トピックスの多いですね店舗だったかなと思います。僕の中でイメージが完全に変わりましたね。もうちょっとワークマンさんのイメージだとちょっとアウトドアとかスポーティーな部分に振ってあるものが多いんじゃないのかなと思っていたんですが、割とこう普段に着れそうなカジュアルラインですね。だけども結構ベーシックなアイテム、メンズにとってはあったらいいよなっていうところがしっかりと抑えてあるんですよ。で価格は抑えめで、なおかそこに機能性が乗っかってくるんですね。ここがやっぱり最強の差別化ポイントになってくるかなと思います。まあお洋服が好きな方でもケアなるべく楽にしたいだとか、機能性特化したものが着たいっていう方もいらっしゃると思うんですね。あとはもう全体的に服が高くなってるので、なるべく予算感を抑えながらいろいろとお洋服楽しみたい方もいらっしゃると思うんですね。まあそんな時にワークマンプラスだとかこの辺りの商品は結構役立つものが多いかなと思います。個人的にめちゃくちゃいいなと思ったのが、やっぱこの辺りすごい良かったなと思います。あとはオープンカラーシャツとかもすごかったですね。まあぜひですねこの辺りは、まあ、ベーシックで使いやすいけどもサイズ感も含めて今っぽさも出てるので、まあぜひ皆さんお近くの店舗だとか、まあ、オンラインの方でもですねチェックできるかなと思うので、改めてワークマンさんの商品をチェックしていただければなと思っています。また僕もですね季節ごとに店舗にはお邪魔できればなと思っておりますので、ぜひ多分秋冬とかも強そうな気がします。より機能的な暖かさだとかそのあたりも含めてチェックしたいところもあるので、またね冬バージョンも楽しみにしていただければなと思っています。以上スタイリストの大山俊でした。また次回の動画もお楽しみに。